先ほど外したものですね。こちら端子3本あるうちの一番端で410オーム、この状態で、ちょっとバキュームをちょっとかけてみたいと思います。ちょっとさっきと線を逆にしてみて、あと他のでも試したんですけれど、一向に変化なしです。この3本ピンのうちの真ん中と最初端っここっちでつないで、400、ちょっとこの値もちょっと高すぎるかなって思うような、可変抵抗じゃないのかな。ちょっと詳しくわからないですが、まだ逆側でもだいたい同じような数値で、端っこと端っこですね。よいしょ。こんな感じでだいたいこんな感じですね。端と端の端子でもう一度バキュームかけます。こんな変わんない感じです。さてどうしましょう。OK
結構僕も気になったので、さっきのセンサーちょっと空割りしてみました。可変抵抗ではなかったでした。やっちまいました。でこちらの方の、上の方の4ピンですね、こちらもちょっとテスター当ててみたんですけれど、変化なしです。どうやら可変抵抗での圧力検出ではなさそうです。ちょっとしばしお待ちください。では失礼します。